で、ここでまた本に戻りますと、外国の人との間でコミュニケーションギャップがあるときに、私たちはつい文化の違いでやりがちだと。もしかしたら自分の認識の方が間違っているのではないかと疑わず、文化が違うっていうレッテルを貼る。だがそれは空気を批判するようでいて、むしろ文化の違いにこだわるという空気に支配されていることにならないかっていう注意を受けるんです。F 型。もしくは、まあ、T 型シンキングの人もそう、まあそういう分け方じゃないのかもしれないんですけどね。皆さん、この問いを見て、この本が指摘するように、言葉が違うんだから、ノートの種類が違ったんだよっていうところを見ることができましたでしょうか。もしくはこの私と同じように、あ、下はひとみさんが怒ってるんだねって感じたんだとしたら、それはまんまと空気を読み、空気を作り、その空気に従えみたいなのをやっている可能性があります。では空気っていうのは何のためにあるのかというところで、この本が言っているのは、空気は議論のためにあるというんですね。じゃあ議論っていうのは何か。議論というのは主張とツッコミでできているっていうところに立脚し、注意点がいろいろされてるんですけども、まず注意として挙げられているのは、話題っていうのが合意されているか、要は定義ですね。この空気っていうのは議論のためにある。じゃあ議論っていうのは、じゃあ何を議論するかっていう定義がちゃんとできているか。また、対応しない解決主張みたいな項目があり、例えば相対主義に意味があるかっていうのが出てくるんですね。学生たちと議論をしていても、大抵誰かが私はこう思うけど、人それぞれいろんな考えがあると思うし、それでいいみたいな趣旨の意見を述べ、その途端議論が成り立たなくなると。人それぞれ何でもありとなれば、社会問題の大半が個人の好みと選択の問題に矮小化されてしまうと。これはまあ朝日新聞2000年7月11日の引用ですね。で、このような主張を相対主義という。学生たちと議論していて、大抵誰かが僕はこう思うけど、人それぞれいろんな考えがあると思うし、それでいいっていうのは、まあ、言った途端に議論が成り立たなくなるっていうのはそうですよね。でも、このような主張が相対主義といい、人それぞれいろんな考え方があるのだから、そこに優劣をつけても仕方がない。それぞれの人格が人格というだけで無条件に尊重されるように、それぞれの意見は意見であるというだけで、それが無条件に尊重される。こういうのを主張したがる人は今でも少なくないと。しかし人それぞれいろんな考え方があるから、優劣を否定する結論に飛びつくのは判断が早すぎると。確かに意見を言うこと自体は同じように尊重されるべきだが、考えている内容までも平等だとは限らないからだと。未熟な思考も効果が期待できないアイデアも世の中には存在する。むしろそういう優劣を明確化しないと足元を救われる場合の方が多いだろうと。だからこれちょっとね、この辺を聞くと、F 型の私としては痛くなるんですよね。で、ここにあるのは、この人それぞれ意見があっていいよねっていうのは、相対主義はコミュニケーションを奪ってるよと。だがこの相対主義っていうのは評価付けを嫌うんだと。人それぞれでいいって言った瞬間に、複数の意見主張を比較する意味がなくなる。だからこのコミュニケーションっていうのもできなくなるんだ。本来なら互いにこの意見と意見を比べて、より妥当な主張を検討する中で、よりここになんか、じゃあいいとされたものにも付随する問題点が発見されて、で
問題が多面的に深く掘り下げられていく。しかしながら、このいろんな意見があっていいよねっていう、どの意見も同じ権利を持つなら、そもそも比較は許されないと。あちらを選んでこちらを捨てる、で吟味されることもこの相対主義になった瞬間に許されないと。つまりこの意見っていうのが公共多数によって吟味検討されることなく個人の表現でその価値を認められてしまう。他人の意見を聞く必要もなく比べる必要もなく、それによってこの人それぞれでいいっていうのっていうのは優劣がつかないから、その高められることもないと。だからこの一人一人が勝手に気に入ったものを選んで構わないっていうのは、互いに孤立していき、社会問題は個人の好みと選択の問題っていうのに矮小化されていくっていうのを見るとね、なんかね、あ、なんか僕は人それぞれあっていいですよねっていうのは言いがちなので、ちょっとガツンと打たれるんですよね。今日はちょっと理論派論理派の隊長がいらっしゃらないので、この辺を追うことはできないんですけども、議論のゲームで大事なのは一つの立場を保持し、最後までその主張をし続ける。で、間違えたなと思ったら自分の最初の主張を撤回し、反対意見を受け入れましょうと、というのがポイントですというふうに指摘されていて、議論っていうのは正解を求めるのではなく、主張が妥当かどうかを検討することだよということを言われていてですね、ちょっとなんか耳が痛くなった次第でございます。皆さん、この絵を見てどうです？この本が指摘するように状況が違うんだというのに結びつきましたでしょうか？つい忘れがちなんですよね。例えばファシリテーターの方の必須本みたいなものを読むとですね、はじめに問題があって、で議論があって結論みたいなのがあるんですけども、やっぱりこのはじめの問題っていうのと結論っていうのは図としてはこの細くなっていて、話の時は広げてもいいと。ただ最初の問題と結論っていうのは狭い。で、これをその本を見た時にですね、ああそうだねと、本にも先ほど書いてあったんですけど、問題定義っていうのが一つあって、必ずそれはこの問題について話しているよっていうのがないといけない。で、ここが広がるのはいいと、議論が広がっていくのはいいが、この広げるのもこの問題についてのみ広げるんだと。そうですね、ここで言い方がとかって言い出すとキリがないですもんね。表情がとか、ノンバーバルなことではなく、言葉の意味しているものを正確に捉え、で、これも言葉に付随するものだけで考えると。で、結論は一つだよ。まあ、結論って、ただそれは正解ではなく、主張が妥当かどうかっていうことですね。正解ではない。で、妥当かどうか。で、自分も初めに言ったことは、ちゃんと一つ持っておき、その自分が言ったことは貫く。で、中でそうじゃないなって思った時は間違いを認め、主張を撤回し、反対意見を受け入れると。多分この辺の姿勢ができてくると、ちょっとずつこの議論っていうのができるような、思考なのか人なのかになっていくのかなって、これを読み思いましたね。なんでそのまさしく僕はこれを読むと、こんなの簡単じゃん、空気出てるもん、なんかもう、ひとみさんの言い方も聞こえてくるよぐらいわかる、思うんですけど、実はそうじゃないと。言葉から状況をちゃんと見るっていう、なんでまあ、もしくはこの F 型の人、自分が F 型だよっていう自覚があるのであればですね、自分が最初に掴んだものは、一回手放してから考えた方が、論理的になれるかもしれないですね。確かにその島田紳助さんは、その娘さんがトークが上手くなりたいって、どうやってやればいいかって聞いた時に、
親切さんが言うのは10個考えろと。10個喋りたいことを考え、その中の1個を選べって言うんですよね。確かに僕もこの試験、このやった時に最初に選んだものをさっと掴んで、これだ、これしかないってなるんですけど、複数持て、論理的になるためには複数持て、最初の自分の答えを疑えっていうのが論理的、議論が強くなるっていう道なのかもしれませんね。